あ、結構入ってますね。これだけあったらいいですね。はい。どうもありがとうございました。ありがとうございました。まだロスターあるから、なくなったら、これで来てくれや。ありがとうございました。ありがとうございました。
コース買いたいんですけど、はい。これとこういうのとはい。こういうのって違うんです。あ、違う。入ってる。お買い物をお楽しみくださいませ。これはこの値段。こちら、はい、228円ですね。やっと外し、はい、やっと外しがなったわね。はい。あれ水は？あら、水もちょっと。はい。